がとうございます。親方、顔もいいですか？改めまして、第 18ASMR の本島明人親方です、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。すいません、4時間ぐらい私船酔いで死んでました。いやー、すごかったですね。もう本当に3回くらい吐きました。おかえりなさい。これから西隊ってことですよね。前浜だけで。ね、西隊もパッとして、正直パッとしてないけど。ね、なんぼでも値段いいから。ね、なんぼでも。やっぱり西隊だったらいいんですか、少しは前浜よりも。なんぼかな。ね、他の船の名前も出てるんですね。他の船の名前。出てるよ。海ぐらいだ今。300メーター。深み。深み。200メーターとか。あ、これが深さの深さの200メーター。ここ300。どんなにさ入れれるか。ね、入れる場所。こっちは京丹。これレーダー。あ、これはレーダー。これさっきもやつ。おお。やっとね、50メーターとか。今はここのラインでやったみたいです。おばあさんがおっぱいしてる。あ、そうですよ。ここでかがどきながらかがんだわ。うわ、いいな。で、ここから入ってきて、ね、ご案内じゃん。ああ。3段目、大社混んで寝てやろ。網とも抜けよ。大丈夫、大丈夫だ。もう無せよりな。無線もいっぱい。怖いなあ。俺はもう怖いわ。ああ、これ怖いな。じゃあ、これはそこ。行っちゃうわ。どうせアピールでも使ったアピールでもいたんでどうぞ。な、ちょっと、いや、僕は免許の聞いたから、なんかあるんだけど。
るのにお湯にするみたいですよ。それはこれ何匹のこれ。いや、これでね。これファイルの。わ、いなぎだ。なぎで渡すから。いや、なぎですか。なぎですよ。あとこっち見も見えるならあまあ初見えるよ。うわ。初見えるなら見えるかから見れば出てねえんだよ。あれなんでか。ちょっと見えてるな。こんな何もないんだよなところや飛びだもんな。なんと見えるのが3分以上出てるわ。それ知りすぎて言ったねよ。何見てもな。調べるの。パッと見で見ればちょっとさこの中何も測ってねえけどそこまで出てねえよ。うちはみんな僕はさらっとなんでね。この今ここでしてまだで言うんだけど270メートル分の大事なのはバット。これ。そうな。今投げてほら僕から。了解了解。おいや。なんで何も考えてないところでメールのものだけど。メールのたくさん何も。ワープテレビが。
いやいやいや、友さえ食べてる。いや、そう、友の方がいいかもわかんない。端くんですね。いいなぎだ。いいなぎですか。うわ。お疲れ様でした。ありがとうございます。酔いましたね。酔いました。次西成ですか。はい。次行けるって言ったらないです。16番。うわ。夜中出て。帰り。いやー、緩くないですね、やっぱり。いやー、もう本当にやられました。いやー、ね、あの時乗ればよかったですね。
이렇게 나무 이만 가야지 뭐. 이 사이나한테 이렇게 고추 같은데. 이 사이나한테 이만 이렇게 나무. 아, 근데 이거 뺏어 먹는